どうもこんにちは。本日はですね、先日も企画させていただいたんですけれども、このお客様と対談動画を、撮らせていただこうかなというふうに思っております。で、本日はですね、こちらトリアの洋菓子店という洋菓子店屋さんに来させていただいて、でそれで安西さんという方とですね、対談をさせていただくこととなりました。で、安西さんですね、すごく、面白いなんかキャリアの持ち主といいますか、もともとイラストレーターをやられていただいて、でそこからこのトリアの洋菓子店に、入社されたと、そんなような方になります。で、実際にですね、結構洋菓子のお客様っていうのが僕ら多くて、でいろいろな方とお話しさせていただいてるんですけど、そんな中でも結構特殊だなって思うのが、そのケーキとかそういったものを、作っていらっしゃらないといいますか、こうどちらかというとですね、こう食べる専門といいますか、そういった方なんですね。で、そういった方々から見て、このトリアの洋菓子店っていうのはじゃあどういったものなのかであったりとか、あとはもうそういったもうケーキについてのなんか魅力を、語っていただくとすごく面白いのかなと思って、そういったところも聞きながら、そしてなんか僕らとのそのつながりであったりとか、どういった形で知り合って、でそれで今どういうことをやってるのかみたいなところをお話しできればなというふうに思っております。はい、それではじゃあ早速お呼びいたしましょう。安西さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。安西さんです。よろしくお願いいたします。すいません、ちょっと朝早くから、ありがとうございます。すごく安西さんとはもう日頃から仲良くさせていただいて、で出会ったのがもう結構前ですよね。1年も前ではないですか。1年も前ではない、去年の秋ぐらいですかね。夏後ですね、から本当にいい人仲良くさせていただいて、いつもいつも会った時は本当になんか楽しい会話をするっていうそんな仲になったんですけども、先ほどもちょっとご説明させていただいたわけですね。安西さん、もともとイラストレーターとかそういった絵を描くようなお仕事っていうのをされていて、実はですね、こちらも安西さんが作ったんですよね。そうですね、はい、そうなんですよ、はい、急遽穴を埋めなければあ、ここに何かつけなきゃいけないっていう、つけなきゃいけないいや、でもこの、高円寺店になるんですけど、こちらも高円寺店の中でもすごくインパクトがあっていいですよね。そうです、そう言っていただけたら最初はなんか見慣れなくて、あ、そうなんですか。自分で書いたらいいんですけど、向こうから来るときに、あ僕は本当に入った瞬間にすごいインパクトだなと思って、そうです、そうです、そうです。で、トリアの洋菓子店さんはですね、実際にこの高円寺店と、あとは、大久保と、あとは三鷹のこの3店舗があるんですよね。そうですね。で、一番大きいのがもうこちらになるんですかね。はい、そうです。そうですね。で、結構、あ、そうですね、こちらが本店でしたね。もう、ここはもう何年ぐらいになるの？ここ会社が。あ、ここの。ここだと、はい、何年くらいですかね。57年。会社としてはもう。会社としては61年目ですよね。はい、もう結構その洋菓子の中では老舗といいますか。と呼んでいただいておりますね。すごいですよね。そう、でもそれだけ長く続けれているっていうその理念とかっていうのもやっぱりあると思うので、ちょっとそういったところをですね。はいはい、ちょっと本当によくこういう対談動画を撮らせていただくと、会社のお話だったりとか、こういった社員の方の、例えば教育制度だったりとか、なんかそういうような話をしてるんですけど、はい、本日は そういうところはもう聞かないもう包む愛だけを語っていただけるとかって思っているので、はい、ぜひともよろしくお願いいたします。で、会社としても本当になんか60年前ぐらいから、はい、創業されて、はい、で今でいうとだからもう3代目とかそれぐらいになるんですか。そうです、今の代表が3代目ですね。創業者の孫です。だからそういった洋菓子、そのトリアの洋菓子店さんの、例えばケーキとかも作ってると思うんですけど、そういったところのさ、ケーキのこだわりであったりとか、なんかそういったお店作りとかもあると思うんですけど、そういったところとかってなんかあるんですか。お店作りっていうところから考えると、やっぱりこう60年っていうことで、はい、
地元の最初のお客様、そのお子様、うん、そのお孫さんっていう、はいはい、あのそういう3世代でこうご利用いただいたりとかするので、まあ、温かい雰囲気であまりこう何ですかね、格式ばらずどこにでもあるような感じでもなく、ここに来るとあ思い出すね、ほっとするね、子供の時のことを思い出すねみたいな、そういう感じになっているかな。確かに確かに、こうなんていうんですかね、こう結構あったかいと言いますか、そうです、ね、落ち着いた雰囲気ですもんね。こう洋菓子屋さんって結構なんかきらびやかというか、そういうなんかそういう感じよりむしろ、そうです、あったかい感じですよね、なんか落ち着くみたいな感じですね、うん、ですね、確かに確かに、それはあるかもしれないですね。だから年齢層としても本当にすごい幅広い年齢層の方がいらっしゃるってことですね。そうです、もうめちゃくちゃ広いです。本当に小さなお子さんから、うん、おじいちゃん、おばあちゃん、はい、もうおばあさんまで連れられたママとお子様っていう、こう、お客様を拝見することがあって、ちょっと感動しますね。確かにそうですよね。ママが子供の時もここで食べてたのよみたいな会話が、確かに語り継がれるっていう感じですよね。それがすごくこう、目撃その現場に立ち合わせれた時にすごく、ああ、嬉しい。実際になんかそのメニューっていうのは、そこなんかあんま変わってないですかね。そうです、創業者がこう、はい、まあ、ケーキがない、日本にケーキがそんなにこう定着してない時代にケーキ屋さんを始めているので、その時のメニューもありつつ、あの新しい今どきなケーキもありつつで、もうあの本当に何を求めているお客様にも、こうあこれって思っていただける、これ食べようと思っていただけるラインナップですね。無駄に多いと思いますけども。いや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 、レポートリーフォームなどすごいいいことですからね。そうですね。だから懐かしいもの、なんかホッとするものを食べたいっていう時にはやっぱり昔ながらのものを食べて、ちょっとこう刺激が欲しい、あの新しいものをチャレンジって思ったら、やっぱりそのケーキショーなんかで賞を取ってきた賞を、あのケーキをこうご賞いただくこともできますし、いろんなことが。なるほどですね。そう、ケーキ賞とかってもすごい受賞とかってもされてるんですね。そうですね、なんか20年連続で。これすごいですよね、僕びっくりしました、それは。うちだけだそうです。あ、そうなんですか、はい、へー、そんな連続で取らせていただいて。あ、そうなんですか、はい、すごいところに来させていただきました。職人の皆さんが頑張ってくださって。あの皆さん、あんまご存じないと思うんですけど、このジャパンケーキショーっていう、この、まあ、日本全体でやられてることですよね。そうですね、はい、あれって年に1回とか。年に1回です。あ、うん、そう、年に1回で本当に全国の猛者どもっていうのが集まって、でそれで、まあ、皆さんのこのなんか作品とかっていうのを、そう、そう、はい、あの学生さんからそれを教える先生まで。あ、そうですよね。本当にこう新人さんからベテランまでドンと作品を出して、で賞を出そうっていうことですよね。いや、本当に僕この前初めて参加させていただいたんですけど、もうこれ食べれるのみたいな、そんな感じですよね。思いますね。思いますよね。艶やかで食べ物には見えない。いや、本当になんか芸術作品みたいな、もうぜひなんかちょっと見ていただきたい、ね、ジャパンケーキショーってちょっとあのググってね、見ていただきたいぐらいですよね。すごいです、すごいです。もうこれ食べられるじゃん。いや、本当にそうですよね。で、あそこで20年っていうのはすごい。ありがたいことですね。ですね。そういう技術を持った者たちで作らせていただいてますので、まあ、その昔ながらのケーキばかり見ていると古めかしいっていうイメージを持たれる方もいらっしゃるんですけど、でもよく見て、よく見てっていう。そうですよね。なんか昔ながらのものとなんか今のものっていうのは、なんかこう作り方とか、あと味であったりとか、なんかそういうのって結構違うものなんですか。どうでしょう、味が複雑になってきますね、やっぱ今のものの方が。
方がこれとこれを組み合わせるとこういう味、こういう味と味のマリアージュみたいな、そういう部分で複雑なもの、複雑なものが口に入ってきます。へあ、そうなんですか。ショートケーキとか、はいはい、チョコレートケーキとか、昔ながらのマカロールとか、そういうものだと、こう一つの味の深い味わいみたいな感じで味わえるんですけど、新しいものはこれとこれが合わせるとこんな味になるんだみたいな、そういう今まで食べたことない感じです。やっぱそういうのも日々、まあ、パティシエの方とかっていうのが研究されて、そうですね、そうですね、そうですね、何と何でできてるんですかって言いながら、やっぱ安西さんそういうやっぱり食べるものとかっていうのもあれですもん、結構研究されてというかいろんなところを食べに行って、はい、そうですね、そうですね、こういう場もそうなんですけれども、はい、いろんな雑誌さんとかいろんな媒体さんに取材していただくときに、うちはこうなんですって言うためにも、こうよそのケーキを食べさせていただいて、うちとの違いっていうのを勉強させていただいて、いやもう本当に、ね、歩く食べログみたいな感じですもんね。でも限界がありますね。今一つなので、ね、でもすごいですね、うん、でもそれってやっぱり作っている人ではないからこその、その視点でやっぱり見れるとか思うのでだといいですね、うん、それしか存在価値がないってい いやいやいや、でも貴重ですよね、まあ、そういうのも そう思っていただけるとありがたいですけど、でもそんな中安西さんが一番なんかこのトリアゴンさんで好きなケーキ、いや本当にいろんな方に聞かれるんだけど、はい、難しすぎて、いやでもそ気になりますね、それだけもう食べていろいろなところを見た上で、なんか自分で家のためにこうケーキを、自分の会社で買うときに、ああデラックスショートケーキは外せないよねとか、まあ、バタークリームケーキが美味しいので、バタークリームケーキここのうちのバタークリームケーキ美味しいよねって思ってると、それがだんだんチョイスに入ってくるっていう、なんかこうそうですね、で新作もまあ主観なので何とも言えないですけど、でも絶対外せないのはやっぱりデラックスショートケーキ、ショートケーキですね、なんかケーキの、はい、こう初めて出会うケーキであり、はい、そこに帰ってくるケーキっていう感じはしますけど、やっぱりそのケーキ屋さんで食べさせていただいても、まず最初にショートケーキがあればそれを食べさせていただいて、っていうところでこうお店のカラーも出てくる、やっぱ違うんですね、違いますね、でもそんな中でもやっぱり鳥谷さんも美味しいです、美味しいです、ぜひ皆さん食べましょう、食べましょう、もう大好きなんです、地元のところのケーキが大好き、大好きなケーキだけ食べてていいんだったら、地元のところのケーキをずっと食べてる、いやいや、もう本当にそれも何よりも信頼と言いますか、で、本当にいろんな方から、そんなに自分のところのこう、ケーキを愛せて幸せです、いや本当にそうですよね、そう、もう心の底から美味しいです。いやもう溢れ返ってますよ。トクラリーないので美味しいしか言えない。本当に美味しそうですもんね。美味しいです、あとでレポートします。でもそれだけやっぱり愛してそれをまあ提供できるっていうのもやっぱり従業員の方もそうですから嬉しいことだなと思いますね、そうですね、本当に頑張っていただいて、やっぱりこう、まあ、いろんな兼ね合いがあるじゃないですか、お値段、このくらいの価格帯で提供したいって思ったときに、どういう材料を使うのかっていうのは、すごく攻め合いなので、難しいですよね、ものすごくそこは神経を使って、足を落とさないそうですね、やっぱり高くな。でもやっぱ仕方ないと仕方ないですもんね、それだけこだわりとかっていうのは、もう単純に原材料が高騰してるので、なかなか毎回あんた上がったみたいな、だるですね、事務所も来るんですけど、
難しいところですね。でも比較的結構安いではありますよね。なんか予想で、予想のショーケースを見た時に、自分のところのショーケースを見ると、そうですよね。でも本当に、妥協してないのかな。それでもジャパンケーキショーでも優勝もされるようなそんな方々が本当に手間を込めて作ってる すごい美味しいケーキを安く提供できるってことですね。そのまま味わって、そうです、高級レストランであるとか、そういうところで食べれるようなお味を普通に日常で、味わえるお値段でっていうのをすごく意識、いやすごいですよね。まあ、それは本当になんか創業の頃からの先代の方のやっぱり思いでもあったりする。そうですよね。まあ、私はやっぱり聞いた話になってしまうんですけど、はいはい、戦後間もなくやっぱ生クリームも卵も牛乳も手に入らない、何もかも手に入らないけれど、代用品じゃなくてちゃんとしたものを揃えて栄養のあるお菓子、まあ、当時はカロリー不足だから、はい、そこでちゃんとこう栄養価の高いものを作ろうっていう、はい、初代の思いがあった。それをなんかもう継がれて継がれて、そうですね。なのでそのこう、そうですね、味をこう薄めないというか、なんていうんですかね、ものを作り続けるんだっていう気持ちは、いやすごいですね。そうですね。だからちょっとまあ本物っていうのを作りながら、本当に全年齢層の本当に小さい子から本当におじいちゃんおばあちゃんまで愛されるような形で提供をしていこうっていう、素晴らしいですね。風な気持ちで3代頑張っている。いやすごいですね。でもプリンもそのすごくすごいなと思うのは、そのなんか美味しいケーキっていうのを、まあ、そのまま出すのもそうなんですけど、さらにそのお皿とかにデコレーションとかもね、してますね。はい、見たかってるだけしかやっぱりできないんですけれど、チョコペンとかで絵を描いたりして、すごい可愛いですよね。可愛いですね。いやぜひ皆さんインスタグラムであったりとかっていうのも富山さんやられてるので、そちらでもちょっと見ていただきたいんですけど、そうですね、はい、三鷹店だとすごいですよね。僕感動しました、あれ最初見た時。すごいです、本当に。そうだから、そういったところでもなんか楽しめたりもするので、まあ、ぜひちょっともう本当にいろんな年齢層の方が楽しめるようなケーキっていうのはバリエーション豊富で、はい、いろんなところもあるので、ぜひ皆さん、はい、よろしくお願いします。ちょっとまだまだ聞き足りないことっていうのも全然あるんですけど、はい、ちょっとお時間がですね、そうですね、ちょっと一旦切らせていただいて、はいはい、ちょっと後半部分で、まあ、僕らがどういった形で今お力にならせていただいているのかみたいなところを教えてください。またよろしくお願いします。はい、でちょっと別編これで終了したので、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。最後までご清聴いただきありがとうございます。毎日毎日ですね、皆様のお力になれる情報っていうのを配信させていただいておりますので、応援しているぜっていう方がいらっしゃいましたら、ぜひともチャンネル登録、そしていいねボタンの方よろしくお願いいたします。またですね、取り上げてほしい話題などございましたら、コメント欄の方にメッセージよろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。